野さんはシンガポール旅行に行ってると信じたい。スーパー GT 第6戦すごいです。日曜日の決勝を振り返っていくぜ。このチャンネルではスーパー GT、スーパーフォーミュラの情報をメインに発信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。高評価、コメントやシェアもよろしくだぜ。決勝は気温28度、路面温度33度でドライコンディション。このスゴーの次は最終戦までウェイトが軽くなるから、ポイント差があるチームはここで大きく稼いでおきたいところ。そして昨日の練習走行中にクラッシュがあり、予選を走れなかった31号車はレースまでにマシン修復。最後尾体がマシンのポテンシャルはある。レース展開によれば入賞の可能性もまだあるぞ。名物最終コーナーから上り坂のホームストレート。レーススタート。おっと37から後ろが遅れてる。実はジュリアーノはスタート位置を直前まで間違えていて、グリーンまでに戻ったけどそれが前方から離される原因となったわ。後ろのマシンはコントロールラインまでオーバーテイクできないから煽りを食らった感じか。ちなみにペナルティなどはないのか？これは警告だけで済んだわ。レースはまずノジリが快調に飛ばし、早くも23を引き離しにかかる。ウェイトも軽いし GT300 のコンソールが来る前に保険となるギャップが欲しいな。5周目、16の ARTA がここで緊急ピットイン。どうした？トラブルか。情報ではエンジン系のトラブルが発生。すぐマシンを修復してレースに復帰するも、ラップダウンで実質勝負権を失ったわ。ああそうか、ここは1ポイントでも多く持って帰りたかっただろうに。7周目には GT500 が GT300 に追いつく。スゴーは特にコース幅が狭く、GT300 の抜くタイミングによって基地と強が大きく分かれるぞ。一方 GT300 は3番手争いが接近。埼玉とヨペットも90キロと決して軽くないのによく食らいついてるな。さらにレースリーダーの96が徐々にペースダウン。トップ4台が団子状態に。さらにルマンのアウディも後ろから来てるな。この集団は23秒台に対し後方のマシンは22秒台。96のペースが上がらないのか、前回の鈴鹿と全く同じような展開だな。まずはルマンの片山、BRZ で詰まった52を外からパス。最近ここは調子いいよな。その勢いのまま馬の背で BRZ に並びかけるも、わずかに接触。ああ行ったそばからオーバーランだ。GT500 を譲って失速した BRZ に今度は52が並ぶ。後ろから名取も来てるぞ。2コーナー3ワイドで行き場がないスバル。ちょっと接触、パーツも何か飛んだ。またこの間に20が96をオーバーテイク。やっぱり96はタイヤがもうダメそうだな。一方8号車は23とはもう10秒近い差に。本当にこのまま逃げ切りそうな勢いだな。26周目には52が GT300 で最初のピットイン。ギリギリのステントになりそうだな。96のアンダーカット狙いだろう。タイヤはリアのみの交換で送り出そうとするも、右リアで時間がかかってしまう。ああもったいない、4、5秒ぐらいのロスか。一方 BRZ は上位勢に抜かれてからペースが上がらず、徐々に順位を落としていく。もしかしたら96と同じタイヤを選んでるのかもな。30周を過ぎると GT500 も続々とピットイン。上位3台だとどこが先に入るかな。まずは2番手のニスモから、8とは約10秒前後のギャップか。ニスモはフルサービスで36秒かかったわ。8はさすがにこれに合わせるかな。8号車は33周目にピットイン。ピット作業、今回こそ頼むぞ。左フロントで若干時間がかかるも、ニスモの前に出ることには成功。そしてその翌週には17もピットイン。なんとニスモより約4秒早い、32秒で送り出したわ。これ8より10秒早いってことはオーバーカットあるのでは？ 17 はなんと8の前に戻ることに成功。アウトラップもやり過ごし、トップに躍り出るわ。ただお湯の勢いがいい。すぐ後ろに追いつかれたな。一方38はここでトラブル発生。あらどうした？実は立川のステントの時から4速が使えなくなっており、石浦に代わっても症状は変わるどころか6速まで使えなくなってしまったそうよ。ここ数戦は上位にいたから今回もいけるかと思ったんだが、残念だな。39周目、ホームストレートで大クラッシュ発生。シルバーのマシン、100号車か？レースはもちろん赤旗中断。クラッシュした山本はドクターヘリで搬送されたけど外傷や骨折などはなく、その日のうちに退院。ただチームは大事を取って別の病院で精密検査を受けるため再び入院したことを報告しているわ。大きな怪我がなさそうで本当に良かった。SNS にクラッシュの瞬間の画像が上がってたが、縦にも横転してたからな。レース中はリプレイが出なかったけど、現地の情報と SNS などに上がっていた動画では、まず最終コーナーを56、10、14、100の順で立ち上がる。56はピットインを指示されたんだろうけど、ストレートの序盤でわずかにイン側開けていた。そして10はレコードラインでコース外側にいたんだな。
14はこの2台を抜くにはわずかに空いた56の縁側しかなく、芝生ギリギリで抜いていく。しかし14の真後ろにいた100はもちろん14に離されまいとついていく。外だと10がいて詰まってしまうもんな。ただタイミングが悪く、名取はピットレーンエステアリングを切り、並んで抜きかけていた100の脇腹と接触。14の後ろの100を認識できてなかったか、ミラーの死角で見失ってた可能性が高そうだな。この時点で100は200キロ以上出てるわけだから、脇腹を突かれた100はコントロールを失い、スピン状態でリアからストレート外側のガードレールへ。現地の方の情報だとマシンは2回ほど激しく横転して停車した。というのがこの大クラッシュが起きた流れね。マシンが横転してフェンスを越えなかったこと。横転したマシンがトラックに戻ってきて後方のマシンに、さらに接触されるなんてことがなかったのが本当に良かった。またそのアップされた動画では名取はウィンカーで意識表示をしていなかったと思われるわ。ピットイン際のウィンカーは義務じゃないけど、ピットインするならインベタで立ち上がるかウィンカーを表示するべきだったかもしれないな。まあ素人のたらればだが、またスゴーはピットインのホワイトラインが短く、コース幅が狭い上に最終コーナーは特にマシンが混雑しやすい。ファンの意見ではホワイトラインを伸ばすべきではというような声もあったわ。そして接触した56は左側が破損。あんなハイスピードで接触したもんな。あ、今破損した部分に触れたような。去年のレースを見ていた人なら覚えているだろうけど、関口が赤旗中にマシンに触れ、ペナルティをもらっていた事例があるわ。赤旗中はマシン修復の作業が禁じられているから、修復じゃなかったとしてもドライバー、メカニックはマシンをああやって故意に触れてはダメなんだぜ。たださっきピットインしてたんだよな。これオフィシャルが OK 出したのか？その後オレンジディスクなども出なかったから大丈夫と判断したらしいわね。ちなみにこの時18もピットインを済ませていたわ。56は SC が出る前にピットインしたことで順位を大きく上げたけど、100との接触、赤旗中の作業違反、またホワイトラインカットと3件同時に審議対象となるわ。そしてレースリスタートなんだけど、GT500 の先頭浜田ピットインを済ませていないサード。ただ裏1位の17が後方にいるのはなんでだ？スゴーは一周が短い分、ピット後は、ピットイン前に周りで走っていたマシンと同じ場所に戻ってくるのよ。ピット作業35秒、ピットレーン約30秒でアウトラップを含めば、スゴーのレースラップをちょっと超えるぐらいになるのよね。前のマシンをアンダーカットしようと思ってピットインしてコースに戻ったら、さっきのマシンがまた前にいるみたいな感じだな。サードはピットイン前に4位を走行していて、周回が違うとはいえ、トップ3台がサードの前の位置で戻ってきていたわけ。それでこんな不自然な順番になってるんだな。ってことは17より前にいるマシンは実質周回遅れとなるわけか。でも逆にこれは39と1が勝負権を失わなかった理由にもなったのよ。レースリスタート直後に1だけピットインするけど、戻ってきたのは39の前。しかも同率周回になるのか。アウトラップだから次々と抜かれるけど、その後フレッシュタイヤで大きくリカバリーし、上位まで戻ってくるわ。でも39はピット遅らせたよな。これには訳があるのか？スゴーでは GT500 の先頭が一番混雑する。GT300 の中段勢に追いつくのは大体7周ぐらいなんだけど、39はリスタートして8周後にピットイン。こうすることでうまく GT300 のパックの中でコース復帰し、GT300 の壁を使うことでアウトラップで後続に抜かれるのを阻止したわ。すごすぎる。狙ってやったかはわからないけど、作詞は木坂11率いるサードなら、狙ってやってないという方が考えづらいんじゃないかしら。SC で勝負権がなくなったと思いきや4位でレース復帰だもんな。トップ3台は1周先だけど、そのトップ3台で言えば17号車がレースリーダーなのに、前方の車両にブルーフラッグが出ない。なんでだ、だって周回遅れにできるんだろうからなぜブルーを振らないんだ。このあたりの理由はちょっとわからなかったわ。ただレース後半だと GT300 の周回遅れが、あからさまにレースリーダーに譲っていたのを見るといまいちわからないわね。だってリスタートから数周経っても真後ろにいるわけだから、ブルーでない理由なんて思いつかないけどな。そしてここで先ほどのクラッシュで審議対象になっていた56はドライブスルーペナルティ。その後も赤旗中の作業違反としてさらにドライブスルーを課せられるわ。大半が周回遅れとはいえちょっと勝負権はほぼなくなったかな。また GT500 の上位争いはここで動く。燃料リストリクターでスピードが伸びない17の塚越は、勢いのあるお湯を抑えきれず、トップを明け渡してしまう。ペース良さそうだしさすがに抑えきれないか。一方 GT300 は大混戦。後半スケントでもペースが上がらない96を筆頭に後ろがトレイン状態。メルヒが痺れ切らしたか、ヘアピンで飛び込んだな。それに BRZ も続いた。レース前半同様、勢いのあるルマンは、そのまま96に対し S 字で仕掛け、4位に浮上。さて BRZ もそれに続けるか、馬の背の飛び込み。両クラスの全車がピットインを済ますと、上位10台はご覧の通り、GT300 はアップガレージが2位か、シェードが赤旗の影響で順位落としたか。トップを再び奪還し、数週前まで順調にギャップを広げていたように見えた大湯だけど、ここに来て急なペースダウン、
GT300 の混走があるとはいえこの詰まり方はちょっとおかしいぞ。ラップタイムを比較しても60周を境に大湯のペースが落ちている。タイヤ使いすぎたか、それとも摩耗が予想以上に進んでしまっているのか。迫り寄る塚越に対し、大湯は懸命のディフェンス。ストレートスピードを生かし、精密なブレーキングで飛び込む隙を与えない。ストレートが遅いとなると GT300 との交錯を待つしかないか。残り9周、カメラは捉えられなかったけど、GT300 で加速が鈍った隙を見逃さなかった塚越。因果はきっちりこれで再びトップ浮上か。前が開けた塚越はラストスパート、大湯を引き離しにかかる。この段階だとクリアなら17の方が上だな。もしかしたら違う種類のタイヤ選んでるのかもな。そして後ろには23も接近。一度サイドバイサイドまで持ち込まれるも、大湯も冷静に対処。あと7周、抑えきれるか。残り2周で5秒以上のギャップに広げた塚越は、そのままファイナルラップへ。そして最終コーナーからホームストレート。第6戦スゴーを制したのは17号車。素晴らしいレース運びだったぜ。2位は大湯が滑り込み、23の松田は3位となったわ。そういえば GT300 はどうなった？ GT300 はピットで順位を上げて、逃げ切り成功の52。と思われたが、なんとチェッカーまで数百メートルというところでスローダウン。なんだガスケツか？後方にいた18号車がなんとコントロールライン直前で大落点。そんなことあるのか。レース後にはやはりガスケツと判明したわ。ピットもミニマムだったし、赤旗もあったとはいえ足りなかったのか。これでまさかの2戦連続のホンダダブルインと思われた。マリサ、前回の鈴鹿のこと、まだ忘れてないわよね。ああ、車検が終わるまでがレースだろ？って待てよということは？衝撃のニュースが流れたのは日が完全に落ち切った頃。17号車と18号車、なんと両クラスのイナーが車検不合格、失格となってしまったわ。しかも両クラスのイナーかよ。17号車は前回のニスモと同じ、スキッドブロック厚み規定違反。18号車は最低地上高違反ということだったわ。ということはスキッドブロックが何らかの理由で削れたのと、18号車はマシンの車高か。もちろん車検で不合格になるのはチームの責任だし、それをちゃんと正しく測定してる GTA は全くもって非はないわ。ただここまで車検不合格のようなことが続くと、ファンもドライバーも困惑するし、後味が悪いな。そして気になるのは、17号車は全体が削れたのではなく、一部分だけが削れてしまったこと。鈴鹿での23もセットアップは攻めていたわけではなかったし、17も最終コーナーなどでたくさん吸っていたわけではなかったと話していたしな。単なる偶然が重なったのか、それとも年々速くなるタイヤと、マシンのダウンフォースが強すぎるのか、真相はわからないけど、時折 SNS で見かける、GTA が悪いなどというコメントなどは、大間違いということだけ言わせてもらうわ。ルールはルール、簡単に言えば車検不合格っていうのは、アスリートでいうドーピングみたいなものだからな。レース後の車検をなくせというのも的外れだし、レース後に行われる表彰式も暫定。たまに見かける車検やってから表彰台や、表彰台をやるななんてコメントを打ってる人は、レースをやってる側のことを考えて発言してほしいんだぜ。車検は1台30部程度はかかると言われているし、車検が終わってから、表彰台なんかやったら夜の9時になってもおかしくない。また、車検が終わっても、チームが控訴などの手続きをする時間は必要だし、車検不合格があればチームに事情を聞かないといけないのもあるからね。表彰台、シャンパンのスポンサーなどもあるし、第一、表彰台、シャンパンファイトのないレースなんて面白いか？また、名取選手の SNS の DM などで批判コメントを送ってる。ファンがちらほらいるみたいだけどそれもアウト。我々ファンはレース関係者でもないし、選手の友人でも家族でもない。オンボードやデータ、アクシデント際の各ドライバーの表明も知らないのに、一方的に妄想で決めつけて誹謗中傷になり得ないことを、DM なんかで送るのはファン失格よ。自分の中で誰が悪かったとか決めるのは勝手だが、DM まで行って送ったりするのは論外だな。そんなことやってる人はこの牛乳でも飲みなさい。これ懐かしいなおい。話がちょっとそれたけど優勝は8号車。大湯は前回の大津に引き続き GT500 初優勝となったわ。おめでとうございます。やっと結果が出たな。GT300 は埼玉トヨペットが優勝。天国から地獄、地獄から再び天国か。またシェードレーシングは GT 初の表彰台を獲得。同時に清水も初の表彰台となったわ。おめでとうございます。またルマンは富士に続き2度目の表彰台。ここは最近速さを増してきてる感じだよな。確か元プレマのエンジニアを迎え入れたんじゃなかったっけ？と、いろいろと起こりすぎてるシーズンも残り2戦。次はオートポリス、しかも初の450キロレースだな。ポイントランキングはこの通り。ニスモより下のチームは最低限表彰台が必要になってきそうだな。GT300 だと埼玉トヨペットがランキングトップへ。
スバルはまだ可能性あるのか、ただオートポリスで2位でもギリギリぐらいだけど、埼玉トヨペットの順位次第だが、最低40ポイント台には乗っておきたいところ。昨年は GT500 だと17、100、24の三つどもえだったけど今年はどうなるか。ハンデも軽くなるし、勢力も大きく変わるだろうな。あと3は51キロと、唯一燃料リストリクターを積んでのレースとなるわ。タイヤに厳しくなる重量か、エンジンパワーが絞られる燃料リストリクターか。日本のモータースポーツ界で一番のビッグイベント、日本グランプリを挟んでから答え合わせといきましょう。それでは今日の動画はこの辺で、また次の動画でお会いしましょう。